産業技術総合研究所は鏡状態と透明状態を切り替えることができる超光ミラーシートを開発しました。このシートを窓ガラスに用いると太陽光を効果的に遮って冷房負荷を大きく低減する省エネガラスが実現できます。今回発表させていただいたのはその今までは、まあ、ガラスだったんですけれども、これはいわゆるシート状のもので、この今回開発したシートをガラスに貼るだけで、そういう窓を透明な状態と鏡の状態がスイッチングできる、そういう窓ガラスになるという、そういう技術です。これはですね、後ろにアクリルの板がありまして、それにある我々のところで開発したシートを四隅をテープで貼ったものなんですけれども、ガラスと実はシートの間に非常に小さい 0.1 ミリぐらいの隙間がどうしてもできてしまうんですけれども、その隙間にガスっていうか水を電気分解して作った水素を注入することで、この膜の状態を鏡の状態から透明な状態に変えています。こういう感じで変わりますね。超光ガラスは電気的に操作するエレクトロクロミックガラスがすでに製品化されていますが、その方式では薄膜部分の温度が上昇し、室内に熱として再放射されるという欠点がありました。今回開発した方式では反射により光を吸収せずに調光ができるので、より効率的に日差しを遮蔽できます。もう一つは電気でスイッチングするエレクトロクロミックのはサイズが大きくなるとどんどん遅くなるという性質というか欠点がありまして、例えばボーイングの窓もだいたい30秒ぐらいスイッチングするのにかかるんですけど、これはまあほぼ同じぐらいのサイズですけれども、先ほど見ていただいたようにこれは5秒で変わるということで、スイッチングスピードが速いというのも一つ特徴です。このデモで用いられている窓では鏡の状態に戻るまで10分ほどかかりますが、研究所では30秒ほどで戻る材料もすでに開発しています。実はこちらにあるものはその水素ガスを使うんじゃなくて、空気中の水分をこの電気分解して水素に変えて、それを注入するだけでスイッチングするものというのもできています。ということはもうこれはここの部分に3ボルトの電圧をかけるだけで透明な状態にしたり戻したりするということができるということなんです。最終的にはやはり建物の窓ガラスとか、特にまあ自動車の窓ガラスですね。ただフロントガラスの場合にはその透明にした時の透過率が 70% 以上ないといけないっていう、これもう法律で決まってまして、可視光の透過率 70% がクリアできるかというのが非常に大きいポイントでして、で今はそれをなんとかクリアしようとする研究をやってます。で結構目処が立ってきましたので、1年以内にはそれもクリアできるんではないかなと思っています。